戦国ライマーズ杯、本日の第1試合いっちゃってもいいですか。第1試合いっちゃってもいいですか。 OK、 本日の第1試合、京都出身の20歳、あなたにとって陰とは正義、不敵なライムメーカー、ミメイ。さあ、そんなミメイと対戦するのは横浜出身21歳、あなたにとって陰とは技、戦国ライマーズファンタジスタ、ナインフォー。さあ、それでは戦っていただくビートを聞いてみたいと思います。 DJ パナソニック、ビートを聞かせてください。ビートの選択権は先行にあります。先行後攻を決めるじゃんけんをお願いします。OK、 ナインフォーは後攻を選びました。よーフォー。それでは戦国ライマーズハイ2第1試合、先行未明高校ナインフォー橋尾鉄3本勝負、 DJ パナソニックカマセイ。皆さんはご存知ベストバトルメーカー、イケてる言葉の口喧嘩、だが前回と変わらない結果、戦国準備はできてっか。ライマーズハイ、You know お前じゃない、もっと声出しな、神奈川の MC こめかみにガン、優勝候補のお出ましだ。こめかみにガン、定義するのは俺なりのラップ、悪党の歌奏でるこの場、このカルチャーに俺は食らったわ、わかる、頼むお出ました、準備は聞くまでもなくさ、できてるさ、腹を満たしてかバカをします、ご存じないフォー浜の司会、浜の鹿から京都、ここ関西ってのはそう俺の街、頭の回転が間に合わない、関西のライマーは似合わないんだよ、こっちこっち、すぐにそれを教えに来た、神奈川不思議な風打ち果たして、バトル後にない首から上、そう首から上、不思議な風、ライムが積み木並べみたいで、つまらねえ子供のこと、やってるのと変わらないだけ、てか間に合わないで、間に合わないで、ハスラー誰かがマリファナないで、聞いてるようなラップをしたい、600でみんなでぶっ飛びよ、ライマーズハイ俺立ち出すかい、さっきからお前のラップ開幕祭、なんやっけ積み木並べ、でもエイリアン別に好きにかませよ、あれそれが俺のやり方、お前は求められない、女神射止められない、俺仕留められない、本気の俺求められない、求められない、お客さんから耳は求められない、イエー、お前ライム読み頭冷やせよ、イエー、こういうこともできるって俺もやってるぜ、好きにかませて積み木並べ、優勝した10万財布が雪地だらけ、終了。さあ、それでは判定に入りたいと思います。先行未明高校ナインフォー、もう一度聞かせてください、先行未明高校ナインフォー、吉田氏、じゃあ延長。
はい、続いてインタビューは、唯一意気込みでふざけてたこいつです。ゴンザレス・シモロインです。ゴンザレスです、よろしくお願いします。今日の気持ちは、はい、ヤーマンで。ヤーマンっす。絶対なヤーマン。ラスタカラーにも程があるからもうやばいやばい。じゃあ今日はあの国旗を振りながらバトルするということで。そうそうそう、もうどこの国旗を。ガーナっす。ガーナ。ガーナ。鬱陶しい。もう声も裏返るわほんま。どう今年1年。いやー今年1年は今年1年、そうですね、振り返ってあ、そうですね、うん、やっぱ日本橋一応な日本橋そうやね、そうやね、知ってる知ってる。あ、マジか。え、ほんまっすか。知ってるよ。マットジャグとか出てたもん。あ、そう、あの日本橋のアニメの。あ、そうですそうですそうです。なんていうバトルやね。あの日本橋坊主っていう。日本橋坊主。あ、そうですクゲ君とかね。あ、そうです。みんないろいろクゲさんともいろいろ日本橋のみんなが頑張ってくれてるんで、もありがとうございます。そう、それ今年どうやった。今年はやっぱちょっとこの日本橋ちょっと上げてって頑張ろうと思ってます。今日負けますかね。いける。いや、いきます。ほぐしていけよ。いやそうですね。グラインダー化したのか。いける。思いますか。ちょっと頼むわ、ほんま。どう、じゃあ今日今年最後やけど、はい、一言気合いを。いや以上、ゴンザレス・シモロでした。イエー、戦国ライマーズハイボリューム2ということで、はい、続いての、ね、インタビューはね、スクービー J 君、よろしくお願いします。はい、スクービー J 君、まあ、今日ラスト、はい、年末2019年のラストなんですけど、はい、どんな感じですか。まあ、ほんま2019年最後なんで、思いっきりお祭りみたいな感じで、じゃあ遊ぼうかなと思います。結構なんか、今年は MC バトルでもめちゃめちゃ目立って、いい感じの活躍したんですけど、締めくくりということで、はい、目指すは優勝。そうですね、でもなんかもう知ってる人らが多くて、その中でどうやって立ち回ろうかなっていう、やっぱり言いたくないことは言いたくないんで、そうですね、なんか難しいですけど頑張ります。まあ結構お祭りみたいなもんやもんね。そうですね、ほんまにそうですね。そうだよね。スクービー J 君はどこレペゼンしてるんですか。僕は大阪の枚方市っていう場所。H タウンや。そうです。H タウンや。なるほど、枚方で、はい、来年とかはなんかアルバムとか作品出す予定とかは、はい、そうですね、今セルフプロデュースでトラックメイクと全部自分でやってて、つい最近全曲取り終えたんで、まあ来年の、まあ、まあもうちょいしたら出せるかなって感じですね。じゃあ来年の、まあ、バトルの現場とかいろんなところで、まあ、バトルと違うスクービー J 君が見れるってことで、そうですね、そうちょっと楽しみにしてるんで、じゃあちょっとカメラの前のヘッズたちにちょっと今日の意気込みお願いします。頑張ります。お願いします。スクービー J です。イエー、スクービー J 君でした。ピコピコピコ、ありがとうございます。はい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 、MC たちがそわそわしております。続きまして、いろは。お願いします。ヤーマン。ヤーマンス。今日、今年最後やけど、どう。いや、バリバリ気合い入ってますね。入りまくりやろ。もう服が物語ってるから、はい、ドリップしてロールしていきましょう、はい、振り返ってどう2019は。2019年でやっと芽が出たって感じで、うん、芽が出た、はい、どんな芽が出た。もうずっとサイファーしてて、おうおう、今年ちょっとバトル出始めたぐらい。この爪痕残せてかませたみたいな。でもラップ5年してるんですよ。やばいやん。5年間ずっとサイファーやってんねん。いや、もうバトル怖くて、おうおう、ステージ立てんくて、おうおう、そんな風には見えへんけどね、マジで、はい、じゃあ今日はどんな意気込みで。いや、もう自分より有名な人借りに借りまくって。ちなみに1回戦は1回戦僕シードなんですけど、なんそのどっちか勝って誰と誰の勝った方みたいな。ナインフォー君とミメイ君です。おお、どうなん、イロハ的には。いや、なんかだって第1試合目やろ、イロハと、はい、イロハじゃないや、ナインフォーとミメイがね。どう。いや、もう若手でバリバリノリに乗ってる2人なんで、どっちが来ても美味しい。え、同い年ぐらい。いや、僕17歳なんで。めっちゃ若いやん、はい、そうなんや。そうです。マジで、はい、でもちょっとウィリー・ウォンカ似てるって言われへん。いや、言われへん。言われへん、マジで。肌ツヤ感似てる。あ、ありがとうございます。似てる似てる、そうなんや。あ、じゃあミメイとかナインフォーの方が先輩なんやな。そうですね。へえー、じゃあナインフォーとかラップ、え、ラップ選手権、はい、チャンピオンやし。そうなんですよ。そうなんや。え、イロハはラップ選手権とか16回出たんですか、ね、やんな、初戦で負けちゃって。そうなんや。それはいつ、え、去年。いや、今年の話やん。16回ですよ。そうなんや、はい、あんまり印象残ってないん。やめてよ。まあまあな、悔いがあるからな、はい、じゃあ2020年、はい、気合いマックスで、はい、今日の意気込みを。いや、もう優勝しかないっす。イエス、はい、お願いします。イロハに期待よろしくっしゅ。イロハ。